はい、本日はですね、ちょっと気になるところを Google マップでね、見つけたので、一応マーキングしてあります。マーキングしてあるんですけど、ここ、見えるかな？ここ何にもないところなんですよ。なのでね、ちょっと、今日は親父さんとね、行ってみようかなと思います。もう親父さんが OK って言ってくれたらなんですけど、まあ、ちょっと気になるんでね、とりあえず提案してみようかなと思います。本日のね、朝食です。ちょっとちゃっちゃっと済ませたいので、食パンに、ミルクコーヒーみたいなやつですね。これ最近ね、すごいハマっているんですけど、この割るだけボスカフェっていうのにハマってます。ほろ苦カフェモカってのと、ちょっとお気に入りがもう一つあるんですけど、なんだっけかな。焦がしキャラメルなんとかって言ってたのかな。その二つがね、すごいなんかね、優しい味でいいんですよね。で、これは牛乳で割るだけです。10杯分まで取れますね、大体ね。まあでもお好みの濃さにして飲めるので、いいんじゃないでしょうかね。で、あと今日は、スーパー行ったら見つけたものが、で、パンに塗るホイップクリームということで、これをちょっとつけてみました。はい、ではいただきます。ごちそうさまでした。では着替えていってきます。さーて出発しますか。シャキーン。昨日まで仕事してたからね、さすがにちょっとお盆初日、まあ私の家ではね、お盆初日として動いてるんだけど、昨日まで仕事しててちょいと疲れました。ちなみに今時間の方はね、朝8時なので、まあちょっと早いというかね、まあでも遠出をするにはちょっと遅いかなっていう感じの時間帯ですね。どっちだよってね。まあただ、まあいつも通り多分お A さんと楽しく、まあ、ドライブがてらになるでしょうね。親父さんの家に到着。さて行き先どうかな。ちなみに行き先は友人の勇み水行っていいのかな。まあその辺をちょっとね、今日提案していつもとは違ったドライブになればいいかなと思っております。お出かけするよ、お出かけするよ、ララロハー。ロー。よし。今日はめ、あれかい？借金は持ってこないのかあ、い？忘れてた。ちょっと持ってくるか。完全に普段使ってない借から。金 今日ちょっとドリンクファミマでもいい？あ、オッケーよ。なんか40%増量キャンペーンっていうのやってるっていうから。40%がなかなか多いね。そうなの。値段も40%増量じゃないか。そうだったら意味ないじゃん、あまり。よし。ちょっと今日さ、うん。Google マップを見せたらさ、う気になるところがあったんで、ん。うん。じゃあそこに行こうか。ちょっと後で、ちょっとファンがついたら、LINE するぜ、その場所をオッね。ケー。まあ内緒でもいいけどね。ついてからのお楽しみみたいだって俺だけ知ってんじゃん、じゃな。そうだよ。俺だけ知らないパターンよ。いや、それにしてもお盆はやっぱ混んでるか、向こうは。混んでるね。首都高を渡ってからがね。この間通った小仏トンネルだっけ？うん。あそこなんかも30キロぐらい渋滞マ予ジ想してで？たし。30キロ渋滞って何時間かかるわそうけなですのよね。ね。この間の何キロだっけ？120分のやつ？あそう。れ何キロだっけ？9キロとかそのぐらいじゃなそかっれだよた？ね。で、これ5、6時間かかるってことじゃえ、ない？そうだよね。そう考えたね。それはちょっと勘弁してくれって感じだね。あ、今度に。電話ボックスがあるこれなんか出るね。な。うん。あれが出るよ。すごいな。何が出る
針が出た。針が出る。受話器とかすごいのなんかくすんでる感じがするな。みんなが持つから。なんか、ツヤがもうなさそうだね。そうそう、ないね。活用されてるのかな。いや、どうもしれないんじゃないのかね。それとも、熱かなんかで、もう材質が、あれしてるのかな、経年劣化して。だってもう昭和なり、平成、昭和ぐらいか、あのタイプだと。今までのドラクエってさ、もうレベル99だったらある程度楽勝だったと思うんだけどね、もうだって50とかそのぐらいで多分クリアレベル。そうだよね、大体50レベル半分ぐらいだよね、レベルが今回のは特に上がりやすかった。おー、実はレベル99カンストじゃなくて何かをすれば限界突破できるから、ね、あ、それはないね。一応ちょっともうそこら辺調べたけど、だからもう種でステータスを上げるのと、海洋圏2倍なかった。まあ海洋圏2倍はないけど、でもそういうようなやつはあるよ。なんかデビルモードとかさ、あとはまあテンションが上がって、そうするとまあ強くはなるから何ターンかはね。なるほど。しかしまだ真の裏ボスを倒してないわけで。そうなのよ。まさかそんなにボスがいるとは思わなかったからね。でも一番最初のボスも倒し方わかんないともうレベル高くてもやられちゃうから。そうなの？倒し方があるわけね。そう。なんか最初に勇者の剣を使って、敵の闇の衣みたいなのを剥がさないと、全然攻撃が通んないの。それで最初全滅させられて、しばらくやっても勝てないからさ。だからなんかそれを使わないとダメだよ、つって。とかで情報を得たんだ。教えてくれって。てか、そのゲームの中で、違う、あのコメントで。ああ、コメントか。ゲームの中でそれを知ってくれる人がいたら、あ、まあね、その人が倒せってなっちゃうね。でも多分どっかでヒントはあるのかもしれない。あ、そう、もうかなり今のゲームって親切じゃない。まあね、なんか分かんなくなったら何か見れば分かる、教えてくれるとか、次何やるかとか。そうだ、確かにそれはあるかもしれない。そういうのがないと逆に不親切だとなるからね。ファミコン時代をやってきてるね、我々にとってはさ、情報なんて皆無だったからさ。まあね、普通にやってたらクリアできないって、そうそうそう。だっていきなりね、何もないところに放り出されるような感じだからね、よくあれでゲームをやってたと思うよ。いや本当だよ、あれマム出てきた。あら本当だ。そういうのを見ると豆マムついてなかったしな、千葉は。多分この辺だけじゃない。結構局地的に降ったりするからね。そうなんだよね。そういえばこの道通るとさ、結構アジキのハードオフが近いんだよね。あ、そうなんだけど。あ、そっか、もう成田の方にも行くもんね、こっちの道ね。もうアジキの本当近くまで行ったら、この道は結構寄りやすいの。言われてるとそうだ。何度か佐原の方に、現場の方見に行ってさ、帰りに、あ、そうだ、アジキ寄ろうっつって、アジキ寄った後、じゃあ帰るかっつってナビをそのままセットしたままにしてたら、この道を案内するからさ。走りやすいしね、ここね。なんかゲームを買いたいんだよね、そろそろ。新しいやつ、新しいやつ、もう空の奇跡やっちゃえよ。だそれはもうだって長くなっちゃうからさ。まあね、まあ1本50時間として全てのシリーズをクリアするのに何時間かかるのってぐらいかかるからね。オホーツクが待ってるからな、9月には。確かにね。あ、でもそう考えるともう今日13だからもう1ヶ月後だね。あ、そうだよね。
もアドベンチャーゲームとかだとね、もうクリア時間がある程度あるし、そこまでクリアまでの謎も知ってるからさ、あまり悩まずできるから、そんなに時間かんなそうだけど。そうだね。プラスのストーリーがどんな感じかだよね。探偵クラブも買いたいんだけどな。買っちゃえよ買っちゃうとその前作が欲しくなっちゃうんだよ絶対に。あー、なるほどね。前作はもうあんまり見ないじゃないもう今、あんまり数売れてないのかもしれないけど、出回ってないっていうのが一番厄介だよね。そうなのよ、手に入れられないと遊べないからね。どんなにね、お金を積もうか、物がなければ。そもそもが単体で売ってないのかな、あれ全部セットで売ってんのかな。そうなの。うん、2つ出てるじゃない、ディスクシステムでさ。もう出てる。なんか同梱版のやつしか見た覚えがないんで。あ、そう。やりたいのよ。今ちょうどさ花火シーズンだからさ、日曜の夜とか花火大会やんの毎週。おお、なるほど、そういうのか、イベントがね。そう、うん、でももう何ヶ月もやってないからさ。え、もうほったらかし。ほったらかし。株どうしたの。株、株もだからやってないぜ。あ、マジか。なんかめっちゃポルシェあったよ今。え、そうなの。うん、車いっぱいあった。あれ、なんだ K のワンボックスからなんかちょっと外車、もうフロント側が隠されてるからさ、傷つかないように、車種が分かんないやつとかも多かったけど、外車的なのもあったし、ポルシェはもう目玉出てたから、何屋さんだったの？何屋さんはそこで一回品出しするまで置いてんのかな。ああ、なるほど。でポルシェで思い出したけど、昨日 MF ゴーストやってたのよ、月曜日だから。ああ。進まない。話が終わらないよ。まだ今1周目やっと終わって、2周目に入って、これからまたそのヤジキタ兄弟をまくる前ぐらいで終わってるのよ、ちょうどいいところで。なるほど。もう漫画読みてえだと思って。引っ張るねー。もう漫画見た方が早いよ。だから福岡なんかでさ、全巻買わなくても、ちょっとほら最初の頃だと安いよね、100円とかであるよね。100円ぐらいあるんじゃないかな。ちょっと買おうかなって、ちょっと思ったこともあったけどさ。本で見るのは疲れちゃうからさ。ああ、確かに。ちょっと悩んでる。でもあれ、ヤンマガナはちょっとでかいんだっけ、サイズが。ヤンマガナは若干でかいよ。ジャンプ、コミックよりはね。もう早く見たいね、どうやって行くのか。だってまだ最初のレースだからさ。結構あれだから、連載も長い。1レースが。1レース長いよ。引っ張ってるよ、かなり。ポイントとなるほら、抜きつ抜かれつこういうところがさ、バトルシーンが結構長かったりするじゃない、だから1レースで考えるとめちゃめちゃ長いんだよね、やっぱりアニメの方がさ、ね、そういうレースシーンなんかはさ臨場感があるというか、見てても迫力があるからさ、漫画よりは面白いかな。あ、まあ、結構今プレミアついちゃってるな。買い取りで7600円だから、1万4000円はいっちゃってるな。高いね。だからもう1万円であれば買いだな。1万円で買いか、それも高いな。まあでも2作入ってると考えるとさ、ああなるほどね、ちょっとまあ納得できない部分もあるけど、まあ、しょうがなく考えてはそのぐらいが妥当かなと。コレクターズエディションって書いてるから、なんかおまけもついてるかもね。ああ、なるほどね。あ、そもそも定価が1万1000円ぐらいしてるわ。あ、そんなにするもんなの。だからそう考えれば1万円だったらまあ安いか、安いかっていうか、まあ中古でではあるけど、別に悪くはないのか。悪くはない、今のその相場を考えたら。でもゲオでもし見つけることができれば5608円。あ、随分安いね。
じゃあ、牛めぐり、牛めぐりしようか。牛めぐり。まあ、ないけどね、物が。物がないのよ。結局出会いだからね。モーハンライズがまた1キュッパなのよ。まあ、前回もうちょっと安かったから、少し前回と比べると高いんだけど。モーハンライズなぁ。でも多分あんまりできないんだよなぁ。操作に。操作がね。で、多分普通のプロコンがあった方がいいもんね、あれ系やっちゃうとさ。うん。だってなんかスパイダーマンみたいになってあれやりながらさ、チュイン、チュイン、チュインって移動していくから。ちょっとやりたいんだけど、そういうところ。それはでもやったんだけど、なんかそういうのもなんかめんどくさいのよ、もう。めんどくさい。あ、だからほんとセカンド G でいいのよ、うん。セカンド G の操作性の中で、うん、新しいボスとか出てくるのはいいんだけど、うん、余計なさ、アクションが追加されてるわけね。うん、だからその後モンスターに乗れるようになったじゃん。うん。あれも別に俺はどうでもいいのよ。うん。それはわかるわ。いろんなのがあるとね、混乱しちゃう、うん、純粋に狩りだけでいいわけで、そうそうそう、余計なアクションもあんまり追加しないで、うん、俺気づいたら晴れたね。本当だね、やっぱあの 1区間だけだったね、うん、あの達成感ってなかなかないのよね。でもゲームやってて、うん、何か倒した時のさ、結構さ、初めての敵なんかギリギリで倒してたりするからね。そうそうそう、うん、まだ倒れねえかーって言った時にようやく倒せるからね、うん、そしてその達成感の褒美としてのね、うん、アイテムもそうなのよね。そこが一番の褒美だよね、うんほら、今のとこずっとまっすぐ行ってさ、うん、であ、もうあの道行ってんのか、じゃあ、いつもの。そう、まあちょっと入って行くと、うん、あの病院のところだからさ。確かに。これ早いんだよ、この道、うん、あちきに来るのに。よし、入ったぜ。OK。入っただけ。あとここ何にもないからさ。あ、こっちね。そう。これ今か。新しくできてればいいんだけどね。そうだね。でも良くも悪くも変化のないとこだからね。そういえばさ、うん、梨楽しい、えらい高くね、やっぱり高い。なんかスーパー行ったらめっちゃ高かったわ。もうさ、この間パッと見たら1280円ね、うん、ちょっと高いわ。4つか5つか10個かって見たけど、うん、2個なんだよね。もうこの時期だと、もう普通に値段は4、5個入って1000円ぐらいで大玉売ってる。だよね。これ、うん、あ、しかもさ、ちっちゃいのよ、今年の分、なんか知らないけど。あ、ちっちゃいのあるね。でも生育はね、そんな悪くないって言ってた、梨園で働いてるお姉さんがいるけど。あ、本当に？なんでじゃ高いの、こんなに。高いのはなんかあるんだろうね。取れてないのかな、うん、いやでもビータ買いたいんだよな、本当にな。まあちょっと今はいいものが出てくるのはきついだろうね、うん、ただこの先下がるかどうかまた別だからね。値段は下がんないからもうある程度折り合いつけて、うん、だからゲオで1万円ぐらいならいいかなと思ってる、うん、税込みで1万1000円だったら、まあ今ハードオフとか高いからさ、もっと。そうだね、1万円ぐらいだったらまあいいよね、うん、あのジャンクじゃなければ、ね、割引が少し入ってればね、うん、まあ、買いは買いでしょ、うん、だからまあ傷とかが入って、うん、だって別にあれも充電するやつも別に買えるもんね、うん、買えるからマイクロ、そうそうそう、あ、これはあれか、2000と1000で違うっすからね。そう、2000と1000は違うけど、でも買おうと思えば買えるからさ、うん、とにかく物をあんまり見なくなっちゃったからね。そうなんだよね、本体のも。あれでも初期の頃ってさ、うん、2010何年だっけ、わかんない、どうなんだろうね。もう
10年ぐらい経つんだっけ、あれ。経つんじゃない？逆に言えばもう正常に動いてる個体を探す方がもしかしたらレアかもしれない。何か不具合が必ずあるようなものばっかりだとしてさ、結構そういうのが多いの？あんまり聞かないけどね。あ、ただあのやっぱりスティックがさ、うん、汚れでセンサーのタッチがつかんのがあるからね、ステッキ系はね、それはあるね。だからよくあるのはバラシで接点掃除して復活するみたいなのはあるけどさ、結構多いとなってきちゃうとね、やっぱりジャンプ買うよりはリオとかで保証が効いてる方が、まあ安心だよね、楽だしね、それこそジャンプで2000円取ったら手出してみる価値あるけどね、スティックが動かない、2000円ぐらいだったらね、ジャンプあるあるあるから、ジャンプでも高いからな今、ジャンクあったらね、信号無視そうだね。あ、アホがいる、アホがいる、アホがいる、ノーヘルがいる、あれさ、アホだよね、こんな横から突っ込まれたら終わりだよね。本当だよ、しかもあの時原付じゃない、ね、一部は言うのがね、いるね。だからまあてめえが事故る分にはいいのよ、まだ他を巻き込まなきゃ。そうそうそう、でも救急車も呼ばずにさ、お金かけずに勝手に行ってくれりゃ問題だ。そうなんだよね、周りに迷惑かけちゃうとね、特に車の場合はあのね、どっちが悪かろうがちゃんと連絡しないといけないからね。例えば黒の奇跡はどこまで行ったの？もうクリアしそう？あんまりできてない。まだまだクリアはまだちょっと先かな。今ね、3章まで入ったのかな。ああ、じゃあまだあれか。ただね、SNS の攻略なんか見ると、一応最終は次の章で最後なんだけど。あ、そうなんだ。4章で終わり。前回もそう。前回はまた違う章立てだから。章立てだからちょっと違う。まあでもあれか、もう次の章で終わりってことはもう半分は超えてきてるってことか。ようやく半分ってところかな、イメージ的には。ああ、じゃあまだ4章とかが長いのかな。多分長いと思うんだよね。いや、俺も全然わかんないよ、もちろん。ただ話の流れではようやく。ラスボスが見えてきたみたいな、そんな感じ、最終的なあのやつが、ね、見えてきた感じだから、まだもうちょっとあるだろうと、話の中では2点3点あとありそうな感じ、もう結構やってると思うんだよな、もう、時間でご覧のぐらい多分30時間近くやってると思う、もうちょっとやってるかな、そう考えるともう半分は超えてると思うんだけど、時間で見るとね、ただやっぱサクサク進むからさ、まあ楽しいよ、シナリオ重視で、進められるから、ほらびっくりマークが必要なところには作って言ってたでしょ、あれがあるからさ、移動するところでもそのびっくりマーク見えるから、そのびっくりマークを求めて移動しまくってればそのうちクリアできるのよ、でそれでシナリオも見落とすこともないから、だからシナリオを楽しむだけでも十分楽しめるからさ、あれだから今イージーモードでやってるからさ、あのシナリオを楽しめるけど、ハードとかでやったら多分ねそうはいかないかもしれない、プレイヤー的に多いのはノーマルとかなのかね、やっぱりやっと人、多分ノーマルが多いんじゃないかな、ある程度歯応えがある感じ、そうそうそう、あ、スパイダーマンいる、どれ、あ、ほんとだ、しかも黒いスパイダーマンいたな、
ライダーマンさんいるからね。うん、だろうね。そうそう、これ右かい？これ右？確かにこの辺で行くともう何にもなさそうな感じではあるよね。だよね。うん。あ、じゃあ今から行くところも一応あれなの？あの道が途切れちゃうところなの？まあ途切れるというかもうそこにしか行けないようなところだから。いやもうそこ目的じゃないと通らないみたいな。そうそう。だから人も来ないだろうなっていう、うん、感じのところ？うん。貸し切り状態と。まあそうだろうね。うん、予定では。予定ではね、うん。まさかそんなに行かないだろうと、お盆とかに、うん。確かにメジャーな感じではなかったもんね。そうだよね。でもたまたま見ててさ、うん、あったから、ちょっとチェックはつけといたんだけど。うん、ただ俺の中では、その、クマちゃんがどうなのかっていうのが気になってるね。まあ、マスコットだからね、うん、きっと、そこの、現地のマスコット。うん、私の目的はクマちゃんを探せというね、サブタイトルをつけて。OK。本当に何にもないの？ね、何にもないけどね。いいとこだわ。でも道悪いけどね。まあね。道悪いけどいいとこ。道は確かにあんまり良くはないな。で、コンパクトしてるし。周りトウモロコシにしてくんねえかな。なぜ？なんとなく私のイメージの中で。しかし、なんとかバイオ研究所って何みたいな。これ駐車場？これ左。あ、左行けないね。これ右だね。うん。なんかトイレみたいなものだし。あ、チャリンコがあるね。マジで？あ、本当だ。あ、海もあるからなんか。海じゃないか。海じゃないか。あれやってるよ。モーター。おお。そうか、茨城のここの霞ヶ関か、そうそうそう、霞ヶ浦かなんかそっちの方ですか。あ、そうそうそう、みんなこういう客じゃん。そういうことか。うん。じゃあそっちで来る人が多いってことか。そうだよね。ただ、私らの目的は違うんだよね。そう。さあ、とりあえず着いたのは着きましたが、さあ、はい、ようやく到着いたしました。一応霞ヶ浦のね、とこまで来て、人はね、それなりにいますね。まあ、とりあえず今日の目的のところに早速向かっていきたいと思います。本当だ、ヘリポートだ。どっちの方なの？あっち、あっちの方ね。うん、ヘリポートがあると思わなかった ね、うん、うん。これさ、うん、こうやって持ってるのはいいんだけどさ、うん、こういうとこにつけたいんだよね。あ、本当は。そう、そうすればさ、こうやってさ、うん、手ぶらで行けるんじゃない？そういうのもでもあるの？あるあるある。うん、じゃあそういったものを購入すればつけられるのか。でも確かにね、手ぶらで行けるのはいいよね。そうそうそう。うん、なんか手ぶらで持っていければいいなってのはあるんだけどさ。あ、おりおりおり。これそっち行って向こうなんだよね。さっきのさ、なんとかバイオ研究所みたいなの、うん、何があんだろうね。あそこになんか煙突があるけど、なんだろう。いや、なんかやばそうなところに入り込んじゃったな。ただ立ち入り禁止とは書いてなかったな。大丈夫だろう。しかし今日は暑い。ちなみに天ニュースの、ウェザーニュースの天気予報だと、現地で35度。それ以上に暑さを感じます。暑いなぁ。暑いなぁ。この左側ね、
なんか有刺鉄線ついてる、バリケードというか、そういうのなんだけど、バイオなんとか研究所らしい、親父さんがそんな風に言ってた。なんかやばいものがあるんじゃないの、ここ。いいねえ。こういうところがいいんだよ。そもそも行けるのかどうかっていうのはね、最終的なところで立ち入り禁止になってる可能性もあるから。あ、なんだあれ。警戒中、防犯カメラ、作動中だって。いや、近寄らない方がいいな、ここな。危険すぎる。ただこの周りにはね、草が大量に生えてるからね、緑の香りがすごいの。あ、向こうでモータースポーツを楽しんでる人がいます。もうね、ここは空気が違うね。気温は確かに暑いけど、空気の良さは間違いない、そんな感じです。さあ、結構歩いてきたけど、この先何が出るやら。もうね、ミミズが干からびているのがいっぱい下に落ちています。おお、やっぱり広いなあ。あ、すげえ、ほんな沖の方まで出てる人もいっぱいいるな。いや、もちろんカメラじゃもしかしたら見えないだろうけど、写真撮っとくか、ちょっと見えるかな。いやー、癒されるねー。今日は風も穏やかだし、いい感じです。ただ落書きはいただけないですね。さあ、目的の場所はちょっとなんか行き過ぎたみたいなんで、ちょっと戻ってもう一回確認しましょう。トンボがすごいな。暑い。今日は35度ってのは嘘だな。36度、7度、そのぐらいありそうです。はあ、まあただ本当波は穏やかだね。今日風は本当にそんなに強くないから。うん、水辺で遊ぶには最高かもしれません。はい、案内図がちゃんと出ていますね。一応ご利用くださいっていうところ、それとあとこの辺がね、漁場内ですということで。ああ、ちゃんとセーフティーゾーンとかってあるんだね。やっぱり漁船を優先っていうことで、いろいろと漁船が走っている場所なんだ。はあ、なるほど。あとサイクリングコースってのがあるみたいですね。うん、了解。残念ですね。こういったところにミニが放置されているっていうのも残念だけど、もうちょっと綺麗に乗ってあげられればね、いいんでしょうけど、残念です。それにしても暑いね。どっかにね、記念碑があるみたいなんだけど、
まあ、ちょっと記念碑まではもしかしたら見つけられなさそうですね。まあ、とりあえず行けるとこまで行ってみたいと思います。何もない。しかしここはいいとこだね。さあ戻ろう。まあとりあえずなんか目的であった熊の石像石像まあなかったけど、まあいいか。さてじゃあ、人がいないと思ったけど結構いいんだよね、ここね。思った以上でした。ではまた。